東洋一の大都会東京、この華やかなマンモス都市の片隅、木枯らしが吹き抜ける裏ぶれた街に一人の少年が流れ着いた。逃げるところを見たんだよ。知らないよ。なんて言う。してやれよ。でも相手は悪いよ。マリさん呼んでこよう。かわーって面倒だね。はいはい、どこへ隠しやがったんだこのガキは。知らないよ、そんな金。わしな、おめえが盗んだことははっきりしてるんだ。知らない。かわいい。あいたー。おう、これ以上強情あってるとただじゃ困るぞ。しな、ちょいと焼きを入れてやっからよ。なんでなんで、たかがき一匹に目の色変えんない。なんでこの野郎、俺たち黒姫貝と知ってちょっかい出したのかい。く、黒姫貝、そんなもん点で知るもんかい。この野郎と、すげえ、こいつはすげえや。この男の名は丹下段平、かつてはリングの黒熊と異名を取ったボクサー崩れ。昔自分の果たせなかった夢を今この少年のパンチの中に見出した。やる、うわっ。どうだよ、俺の強いこと。かっこいい。ねえ姉ちゃん、名前なんて言うの？俺が？俺はな、矢吹城、城ってんだ。少年の名は矢吹城、天涯孤独の風来坊である。この野獣のように激しい気性の城とボクシングへの執念を持つ段平との宿命的な出会いからこの物語は始まる。これな、本当にいい加減にしてくれよ。いや、わしはお前が運というまでどこまでもついていくぞ。へっ、残念ながら俺は運とかハイとかいうのは大嫌いな将軍でね。分かったかい、さん。そうはいかねえ。おめえは俺と組んでボクシングをやることになっておるんだ。だからさっきから嫌だって言ってるだろう。あんまりしつこくつきまとうと本当に発達しまで。いいのかい。もうやってみるかい、わしとの真剣勝負を。ほら、かかってこい。後悔すんなよ、おっちゃん。行くぜ。あっ、トン。てあお。てもうねんねかい。元ボクサーだって。振られた喧嘩だ。悪く思うな。間違いねえ。俺の思った通りだ。お前の素質はただもんじゃねえ。こんなに答えるなんてな。素晴らしい、素晴らしいパンチだ。やっと見つけた。お前はわしが長い間探していた男だ。もう離され、絶対に離さねえぞ。俺から逃げられるもんなら逃げてみろ。地獄の底まで追いかけて貴様を連れて、こうして段平の執念はついに城を捕らえたかに見えた。よし、段平は城と共に歩む明日のために酒を断ち、懸命に働き出した。待ってろよ、ジョー。働いていたに立派なボクシングジムを建ててやるぞ。しかし暴れん坊ジョーは
断平の思う通りに行くようなやつではなかった。さあ買った買った、買うなら今だよ。そればかりか、ジョーのいたずらの数々は罪に問われた。ジョーの将来を見つめる富豪令嬢陽子、そしてジョーにかけた断平の思いはついに引き裂かれた。ジョー、わしのジョー、返せ。ジョーの行き着いた先は暗く冷たい、そして熱い壁の中。その中でジョーの思うことはただ一つ。カゴの鳥か。くそ、このまんま黙っちゃいねえぞ。自由に羽を伸ばせる世界に飛び出すんだ。自由の世界に。ジョー、強くなるんだ。この孤独に耐え、世界一のボクサーになるんだ。だそうだ。ロック押しの仕入れが脱走するぞ。じゃ、じゃんけんけ、どけどけどけ、まごまごすると踏みつぶすぞ。ほら、どけどけ。やっほー、それいけ。こんなところだ、おさらばだ。うわっはっは、いいぞ、ブタコ、もう少しだ。もう少しで自由の天地に飛び出せるんだ。なんだよ、お前、どけどけしちゃねえぞ。ほら、どうなさったのよ。起きてください、お兄ちゃん。お願いします。ブタコを使って脱走する、これを本当のトンズラと言います。笑ってやってください。くそ、お遊びはおしまいだ。おとなしくけんな。待ち上がれ。この野郎、あと一歩、あと一歩でこんなところが抜け出したっていうのに、この出しゃばり野郎が。余計なおせっかいしやがって。バカ、よせよせ。やろう。やった、すげえ、当たったぞ。こいつが面白くなってきた。なかなかやるじゃねえか、ぽや。こちとら喧嘩の天才だい。どうした、ボヤ。もうダウンかよ。殺してやる。ぶっ殺してやる。いかん、あの死に殺されちまうぞ。リキーさん、やめてください。死んじまうよ、リキーさん。ぶっ殺してやる。この男、リキーシトール。機械のように鋭く、正確なパンチを持つチャンピオン候補の若手ボクサー。その力石のパンチはジョーを完膚なきまでに打ちのめした。クソ、力石通るか。面白いや、やってやろうじゃねえか。あの断平親父の言うボクシングってやつを、俺はボクシングに食らいついてやるぜ。あの鼻曲がり野郎をぶちのめすまで。やったるぜ、ボクシングを。くそ、ディキシー、ディキシー、ディキシー。ジョー、おめえにはガードもフットワークもねえ。
力石にはまだ勝てねえ。だがいいか、肉の痛み、骨のきしみで覚えるんだ。そして這い上がるんだ、四角いジャングルの上に。お前ならできる。執念の鬼と化したジョーと力石の血で血を洗う戦いの日々が始まった。それはジョーにとって新しい人生への挑戦でもあった。待っていたぜ力石、今日という日を。ダンペ親父は俺は負けるといい。だがな、俺のボクシングは腕だけで打つんじゃねえ、男の意地と根性で打つんだ。来い力石。血まみれ泥まみれの今日を乗り越えてジョーは行く。栄光の明日を目指して、風に泣くジョー、太陽にわめくジョー、明日に羽ばたく明日のジョー。